こんにちは、高橋直江塾です。本日の我が家の晩ご飯をご紹介します。カツオのたたき、それから牛肉と野菜のごまだれ炒め、ほうれん草の白あえ、白あえかな。その3種類ですね。今週はレトルトを湯煎するだけでとっても楽です。ご飯もチンするだけのやつですね。コロッケも追加しました。コロッケは自分で追加したやつですね。カツオのたたきがですね、切りやすい方向とそうでない方向があって驚きました。料理も奥深いというか経験値が必要ですね。